はい、結構元気に燃え出してくれました。何をやったかって、それは内緒です。いやいやいや、結構大変でした。燃えてますね。いい感じに。どこの、まだこれ乾いてねえよな、多分。あっちちち、こいつとかどうだ。火ついてくんねえかな。いい感じでしょ。ちょっと映えてませんか。映えてない。こっちはこうだな、こうだね。どうでしょう。このシューシュー言ってる炎の音もいいよね。木が乾いて水分が出てきてるんですよね。シューシュー言ってる。あんま近づけるとスマホ溶けちゃいそうなんで。ちょっと燃えてくんねえかな、あの太い薪。ちょっと火力弱くなっちゃった。どうでしょう。わりかしいい感じに燃えてくれてるよね。炎の形がね、かっこよくないんだよな。この幹をどうするかだよな。こうするか。あ、なんかバチバチ外れてますね。今シューシューってアップ見えるかな、見えないかな。通常サイズ。毎週土曜日に焚き火に来ようっていうあれなんですけど、なかなか行けない時もあるんですけど、明日が雨の予報だからね。すごい今日は蒸し暑いです。そりゃ焚き火やってるからだろうって言われそうですけど、今日は6月何日だ、4日かな。まあいい、ほどほどいい感じのキャンプファイヤーじゃない、焚き火ですね今日は。もう一個太いのぶっこんでみようかな。よいしょ。よいしょ。あしゃしゃしゃ。そうか、これは意外と燃えてくれないんだ。見栄えはいいけど。よし。今度は長い方の皮膚に。
感じに火力が増してきましたね。今日はこれといってご飯作るのもうめんどくさいんで、今日はカップ麺を食べることになっております。まだお湯沸かしてないんだけど。よいしょ。今日古い友達が来てくれてですね、バイクの話とかラジオの話とかで盛り上がりました。彼は今度の野去の島の上映会で駐車場整理をやってくれるって言ってました。偉いね。もう見に行くのもやっとなのにこっちは。どうでしょう。これぼーっと見てるのどうなんだろうね。 YouTube で見てる人、自分でもなかなかフルでは見ない。3分以上あったら。すごいですよ、火が。ね、花火大会ないからもうこういうので我慢って言ったらいいんだけど弱いそよ風が吹いてすごく気持ちいいです。でもちょっと湿気が多いんでじとっとしてます。あなたも焚き火しに来ませんか？じゃあこれで炎を少し落として焼き鳥を焼きたいと思います。で焼き鳥の画像、焼き鳥の動画は次回うまく撮れたら